山本さん、爪甘いんじゃないですか。お疲れ様です。すいません。ちょっとイージーゲームや思ったっすね。お、舐めてたってことですか。ちょっと醤油だけにね、こうペロッとしようかな思ったんですけど、やられてもったっすね。いやー、ちょっと準備不足でしたね。あかんかったっす。すいません。情けない。ちょっと後悔って感じですか。そうですね。まあ後悔してもしゃあないですけどね。まあちょっと自分自身まだまだ弱かったっすね。ちょっと鍛え直すっすね。次はじゃあもう 8.5 とか。8.5 かまあ9か。まあちょっと一回ゆっくりして、ちょっと怪我もしてるんで怪我も直して。腰ですか。あ、そうですね。正直今日は誰とやりたいと思ってたんですか本当は。まあメンバー見たとこ、まあ、ハイメ選手おったんで、まあ、ハイメ選手にまあリベンジできたらなと思ったんですけど、まあ、あのみんな決まっちゃって、であの醤油とやることになったんですけど、まあ、ちょっと、まあ、弱かったですね俺が。ちょっとあかんかったなほんま。でもここで消えるのは絶対視聴者さん望んでないと思いますし、はい、また強くなって戻ってきます。はい、ちょっと視聴者さんが意外って言うと思います。いや、醤油さんも強いんですけど、うん、もちろん、まあ、強かったです。まあでも僕も全然納得できてないんで、まあちょっと頑張ります。ありがとうございます。そんな直近で、はい、いえいえ、まあちょっとゆっくりしますわ。はい、またお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。